電気の流れは神経の電気信号だけではない。人と人との心をつなぐ絆の原点。それを描いた電気縁結びとアンパンにまつわる第5話の物語です。ということで、皆さんこんにちは、みことです。テレビシリーズ20世紀電気目録ユーレカエブリカ第5話の感想考察やっていきたいと思います。今回は電気縁結びの機能を想像しつつ、その技術に頼った愛之助の心情や、ケイトとスズの関係性と陽介の動向などについて考えます。事前情報なしで主張した感想考察を3つの視点から語りたい。今回のポイントは、まず1つ目、生存戦略。2つ目が、電気は愛の力。3つ目は、愛情と友情。それでは早速最初のポイント、生存戦略からやっていきましょう。電気目録5番目に描かれた機械、電気縁結びですが、2人が両思いであるかを調べる装置でした。電気をヘルメットの電極に流すことで、それをかぶった人の頭に直接電流を通す装置のようでしたが、現代の医療機器で例えるなら、脳波測定装置とは逆の原理の機械である印象です。今回の電気縁結びは、電流を調べるというよりも、脳神経に電気を流しているようにも見えますので、装着者の感情を調べるというよりは、脳の感情組織に直接作用させることで、元から持っていた愛情を増幅して分かりやすくする機械であったのかもしれません。電気目録の裏書きが適当であったと喜八が語っていたように、この機械の原理自体が曖昧のようにも感じられ、実際、機械が正常には稼働しなかった様子が描かれます。愛之助が喜八たちの前に現れた際、驚いた稲子がヘルメットを落としたことで断線。本来とは異なる状態で稼働していた電気縁結びでしたが、実験者に想定外の影響を与えたことで、逆に稲子にとっては周りの人たちのつながりを知る機会となり、この流れがケイトとスズの絆へとつながっていく展開のうまさでもあると感じます。その電気縁結びですが、ウサギの結婚をモチーフにしたようなからくりとなっていましたが、飼育されているウサギはほぼ常に発情期のような状態にあることが知られています。発情期は同じ時期に群れで子供を出産することが外敵に子供を狩り尽くされる危険性を軽減するためのシステムであると言われていますので、外敵がいない環境で子孫を増やすために特定の発情期間を設けないことも、ある意味動物の生存戦略と言えそうです。そう考えると、ウサギをモチーフとしたからくりは、電気の力を使った人間の生存戦略を表していたようにも思えてきます。電気目録には、電気の力が両思いの相手と縁を結ぶ、世界中から探すと書かれていたので、現代の脳の活動領域を調べるような機器というよりは、インターネットの普及により世界中の人々と心を通わせることができる現状を示しているようにも感じさせ、これが繁栄へとつながっていく人類の生存戦略の物語でもある1話でした。次は、電気は愛の力です。スズへの恋心をリーベと語っていた愛之助。このリーベという言葉は、ドイツ語で愛や恋人を意味するようで、おそらく作中で使われていた言葉も同じ意味として考えて良さそうです。人間の感情には未だ解明されていない部分も多く、脳の電気信号の流れという生理的な解釈とは別に、心という人の本質的な存在意義とスピリチュアルな精神性を感じる部分でもあります。その意味では、今回の電気縁結びが故障し、それを知りつつ使用した愛之助の思いにもつながる流れと言えそうです。
流れ漏れた電流が人の脳の感情領域を刺激したことで、高揚状態の疑似的な愛情の高まりが生じていましたが、これを自身の思いを告げるきっかけとして勇気を振り絞った愛之助の切ない気持ちを感じることができます。強制的に気分が高揚した勢いを利用することで、自分の気持ちを後押ししたかった決断でもあったと思わせます。科学的には電気信号でしかない人の感情ですが、その信号が人の動きを司っていると考えると、現在では光通信に変わりつつあるものの、通信が伝わる原理は電気の伝達が元になっていることから、電気が人を動かし、人と人を結ぶつながりとなっていく、愛の絆の原動力と言えそうな今回の物語でした。また、蓬莱仏具店を訪れた稲子とケイトの前で、電池装置の開発を行っていた喜八と彌次郎でしたが、化学反応で電気を発生させるこの装置が乾電池にも発展していくと考えると、現代のバッテリーの原点とも取ることができ、今の生活には欠かせない機器が人のつながりに強く関わっている。まさに愛の力の原動力だと言えそうです。最後は愛情と友情です。ケイトとスズの友情が描かれた今回、互いにアンパンを送り合う姿が印象的でしたが、アンパンの発祥は明治初期、その後、明治30年頃、爆発的に広まったとされていますので、明治40年の物語である作中では、かなり一般的な食べ物であったと考えられます。また、ケイトがクリームパンにも言及していましたが、明治37年に登場していることから、菓子パンの派生形として広まりつつあったのだと思います。ケイトとスズの思いが重なるような表現として、二人が同時にアンパンを買ってくる描写となっていたわけですが、現代の感覚だと流行りの店のスイーツを買ってきたような感覚でしょうか。アンパンが流行してすでに10年が経過しているので、大行列に並ばないと購入できないほどではなかったにしろ、流行りのスイーツを好きな相手に買ってくるという発想は、現代劇にも通じる感情の流れであり、稲子も含むケイトとスズがお互いを大切に思っていることを感じさせます。繋いだ手を離す描写や、愛之助の元に向かうスズを見つめるケイトの表情など、その思いの強さの根源が、2年前、女学校へ入学し、周りの様子に戸惑うケイトを気遣うスズの姿が描かれており、その時に、スズがくれたアンパンが、優しさの象徴としてケイトの心に強く刻まれていたことが伺えます。アンパンは二人にとっての絆を具現化したアイテムであったと言えそうです。一方、今回も喜八から電気目録を取り戻そうとしていた陽介でしたが、清六への思いは変わらず、その懐には例の白い手袋を忍ばせていました。エンディング映像では、喜八が電気目録、稲子が母の台帳、陽介は白手袋を持っていることを踏まえると、手にしているアイテムがそれぞれの思いが詰まった品ではないかと感じます。つまり、陽介の大切な品である手袋は、清六の軍装であったと考えることもできます。陽介が手に入れようとしている技術が、清六への愛情と友情の鍵になっている展開を、今回も匂わせる流れとなっていた1話でした。今回の第5話は、人の感情と電気の関わりについて、恋心や友情を描きながら、脳の電気信号である心の在り方を表現した1話でした。アンパンや電気縁結びなどのアイテムが人の絆をつないでいくことで、感情が単なる電気信号ではないのだと伝えるテーマが隠されていたようにも感じましたが、皆さんはいかがでしたでしょうか。電気目録を現実化していく喜八を見て、陽介はしばらく様子見を決めていましたので、当面は喜八の開発が描かれる流れとなりそうですが、
物語を盛り上げる他の要素も必須と思われることから、今後の展開からも目が離せなくなる第5話でした。ということで、20世紀電気目録ユーレカエブリカ第5話の感想考察でした。最後までお付き合いありがとうございました。